はい、こんにちは。セイクリッドブレードボス攻略動画14-8になります。さあ、なかなか攻略も半ばぐらいにはなってんのかな、これ。でイエティが出てくるんだよね、今回。まあでもあれですよ、やっぱストーリーモードでね、一番辛かったのは相変わらず12-8なんで、今回もね、そんなに難しくないとは踏んで攻略していきましょう。で、イエティなんで、今回人型ではなくボス型なんで、結構3マス、4マス使ったタイプ、このでかいタイプになります。緑間1ヒットプッシュと、緑間2ヒットと、水にチェインか。なんかでもあれだね。緩いな。チェインつか、バリアの制限が緩いな。緑間1ヒットプッシュだったら、割とすぐ出せんじゃないかな。どうしよう。木壊していこうかな。木壊すか。で、このボス使って、チェインを稼いで、ボスの手前。ここいいかな。一チェインだとな、ルナリアで一チェインしても、どうにもなんないんだよな。一回、木壊そう。木と、氷をぶっ壊していく。お、なんだ。おお。さあ、どうする。この何、変わるのか。5ターンでまたバリア張られるのもめんどくさいな。これはちょっとね、先にバリアを壊していきましょう。こうだな。2チェインあるんで。ああ、当たらないな。こっちか。まあ、これで、プッシュを、当てて。すら、ネリブ。よし、これで壊した。お!熱いね。ああ、どうしよう、これ。紫で。いや、呪いを先に与えておきたいな。呪いだな。まず呪いを与えましょう。このボスもしかしたらめちゃくちゃ弱いかもしれない。どこがいいかな。ここか。ここがいいかな。2チェーンあれば、呪いは与えられるんだけど。あ、手前のとこ、ここだな。ここいいね。よし。で、ボスと、さあ、ここに。あ、呪い入ったね。呪い入りましたね。で、この、めちゃくちゃいっぱいある紫のエレメントを使って、シリルさんで5チェインを稼いでいく。ちょっと待って、その前に、爆弾を配置しとこう。めっちゃ効くな、この爆弾。弱点属性だしね。弱点属性で呪い入ってたら爆弾一発で1400万円とか。はい、5チェイン。これいったでしょ。与えて。うわ、強っ !1500! うい、4700! すんげえ波してたな。4700って。はい、で、雑魚には適当にアクティブスキルを当てて、終了ですね。はい、まあ攻略でも何でもないですね。なんかまあ動画にするほどでもなかったぐらいすごく簡単だったんで、まあ特に参考にはならないかもしれないな。まあでもなんかストーリー的にはまだ、なんだ、火の加護を受けて、水の加護を受けて、次あれかな、木の加護を受ける感じにはなると思うんだけど、3分の2とか進んでんのかね、もしかして。3分の2進んでんのか。あれ?未開放のエリアです。あ、まだあれか。未実装か。あら、14までですね、今のところ。今日6月10日なんですけど、6月10日時点だと、14までしかストーリーモードは進めないみたいな。まあ、アップデート待ちつつ、なんかキャラの強化したり、星を集めたりでもするような感じですね。
はい、そんなこんなでね、一旦ボス攻略はアップデートまではないんですけど、また次の動画でお会いしましょう。